今日はどこ運宙されてしまいました。あそこは滝のようです。多分ね、はい、今日はですね、ブッダラディットからちょっと回ってラップっていうところの滝ですね。滝にちょっと来ました。子供たちがね、あれしてます。犬がね、いますけど、ね、子供がこういう感じ。ね、そして